嘘つき。力道山ジョン・ F ・ケネディ。ハイバーは撃つもんじゃないの？ドリーム号は京都大阪行くしかありませんよ。ドリーム号、光号、風の歌を聴け。親父を殺してきた。70年、81年、63年、ビールの空き缶、落花生の殻、風の歌を聴け。霜がない。他にもあるでしょ。ほ風の歌を聴け。あなたって最低よ。本当にそう思う？あなたは？いや、そんな風に見えるんだよ。双子の女、3番目の女、4本指の女、風の歌を聴け。花ビジョン9時から1時間40分、風の歌を聴け。はっきり言って嬉しいけど、あんたは俺の作ってる映画を全く誤解していると思う。いや、はっきり言って映画というものを全く誤解していると思う。風の歌を聴け。生き直せ今。